もらった今、俺たちのエネルギーメーターは満タン。俺たちは無敵だ。俺たちが埼玉ことごとくヒーローだ。うっさー、なんかみなぎてますわこいつら。やばいですね、ヘダラ様。緩むんじゃないお前たち。さあみんな、今戦っているのは埼玉戦士サイダーマン。みんなさっきみたいに大きな声で応援するよ。いくよ、せーの、頑張れ。みんな OK、 もう一回いくよ、せーの、頑張れ。サイダーマン頑張って。よ
くそんなんで野菜大好きとか言えたもんだな、お前たち。くそー、こうなれば力づくだ、やってしまえ。嫌がらせのためだけに野菜を奪おうってんじゃないのよ。そうだぜ所沢、俺たちの言い分も聞いてくれ。徹底討論しようじゃないか。エーマン、なぜ今野菜嫌いの子供が多いのか。いいだろう、ジャベリーが始まり。はい、というわけで今日のテーマは野菜。まあ子供の野菜嫌いは今に始まったことじゃないかもしれませんが、皆さんいろいろ言い分があるようです。まあ、とにかくさ、野菜嫌いの子供って多いわけよ。あと牛乳嫌いもな。野菜大好きのこの俺様としてはそんな現状を許せないわけよ。そうよ、私だってね、本当は埼玉の美味しいお野菜をお腹いっぱい食べたいのよ。でも私はカラスだから、カラスだから。所沢のゴミ捨て場で大根の尻尾やピーマンの切れ端をついばむしかないのよ。ああそうだ、給食で野菜残すやついっぱいいるっていうじゃねえか。あと牛乳もな。ミルクマンは黙ってて。野菜残すくらいなら俺たちによこせってんだよ。嫌いなもん無理して食うほど失礼なことないぞ。農家の方々だって嫌な顔して食べられる俺様のような野菜大好きなやつに食べてもらう方が気持ちがいいに決まってんだよ。確かに野菜は美味しく食べるのが一番だ。しかし埼玉の未来を担う子供たちの好き嫌いをなくして栄養満点の埼玉の野菜を食べさせようと努力してくださっている農家の皆さんの思いを踏みにじっていることになぜ気がつかない。そういえば好き嫌いが多い子供の親もまた好き嫌いが多いという統計があるわ。つまり子供の好き嫌いの原因は大人にあるってことだ。そうそう、子供は親の背中を見て育つってね。見本も見せずに残さず食べましょうなんて言っても誰も聞きゃしないんだよ。そうだな、牛乳嫌いの大人も多いしな最近。だからミルクマンは黙ってなよ。しかし嫌いだから食べなくていいという考えは良くないな。そうだ、嫌いなものがあるならどうしたら食べられるかを考えればいい。そう、工夫次第で苦手な野菜もあっさり食べられるようになるものさ。これからの季節シチューなんかおすすめだよな。牛乳をたっぷり入れてまろやかにすれば苦味のあるセロリや人参なんかも結構甘く美味しく食べられたりするもんだからな。よし、話はまとまったみたいだな。それでは食らえ。おっと、この手は食わないぜエダラ。あー、エダラ様、手の内読まれちゃってます。そう、ならば正々堂々勝負だ。行くぞみんな。お前ら野菜食えよ。苦手な野菜も美味しいって思ってくれば意外と食えるんだよ。本当だよ。そう覚えてろ。いつまでも野菜残してるとまた私たちが来て持ってっちゃうからね。今日のところはこの辺で勘弁しといてやる。さらばだ。口の減らない奴らだ。またいつでもかかってこい。埼玉のみんなの埼玉を思う熱い気持ちがある限り俺たちはお前らなんかには決して負けない。茹でろ、じゃがいも、トウモロコシ、炒めろ、白菜、ほうれん草。日本の空に昇ったお日様が関東の豊かな土壌に微笑めば埼玉に正義の炎が燃え上がる。埼玉の畑の野菜が燃えいずる。航空戦士所沢、埼玉戦士埼玉マン、白き勇者ミルクマン、終結埼玉ご当地ヒーローズ。じゃあな、みんなこれからも埼玉の野菜を食べてくれよ。埼玉の野菜うまいぞ。あと牛乳もうまいぞ。よし、これで俺たちの好感度もアップだぜ。ハルシステム埼玉さん、お仕事待って。